はい、中井学の素振りで上手くなっちゃいなよ。はい、いろんなのやってきましたけども、うん、まあ、今回もなんかちょっと気になるの見つけたんで、はい、ダラダラ脱力素振り。あ、はい、ダラダラ、うん、ダラダラやってもいいってこと？うん、なんかそういうワードっていうとピンとくるのでゆるゆるだと思うんですよね。そう、なんかこう、なんかこう、なんか適当にやるのかなっていう感じだと思うんですが、うん、じゃあまず動作から見ていただいて、うん、まあ、単純に、まあ、力を抜いてりゃいいっていうもんではないね。ないですね。あ、違うね、うん、はい、だからまあその余分な力を入れないってことはそうなんだけど、うんうん、あのクラブの重さと感じなさいってよく言うじゃないですか。じゃあそれはどういうふうな感覚なのかっていう、まあ、体感をしていただきたいということがやっぱり一つメインなんですよ、うん、で、あの要はクラブ その重さを使うっていうのは言い方を変えるとこう遠心力が常にクラブに発生している状態、はいはいはい、ということになります、うん、でその遠心力っていうのは、うん、実はなんか断水に以降インパクトフォローに向かってなんかかかっていくというイメージが強いですが、うんうん、それ以上にテイクバックにも多少かかっているということで、うんうん、やはりバックスイングがうまく取れない人とかは、うん、そのテイクバックで遠心力を消してしまうような動作が入っちゃって入ってしまうということなので、力みを持ってもうここから力んじゃってっていうところにつながってしまって、はいはい、効率のいいバックスイングが取れてないというところの、はい、観点で、はい、この素振りはいかがでしょうかと。なるほどね。ということなんです、うん、で、単純にちょっと重めのクラブですから、うん、ウェッジ持っていただいてもいいですし、ね、はい、まあ、今これ9番持ってますけど、はいはいはい、ちょっと、まあ、重めのクラブを使って、うん、もう単純によくも俗に言うこのままだいたい肩から肩ぐらい、うん、このように必ず下半身の動きを、うん、先行させて、うん、上半身からクラブ腕が後からついてくると。でなるべくグリップの力感は軽めにする、うん、ただ緩く握る。間違ってほしくないのは緩く握るのと軽く握るのは違います。何が違う？で多くの方は、うん、その緩く握るとなると、うん、こうやって、うん、ああ離したがる。あ、はいはいはい、だからここはある程度しっかりその指が隙間をこう作るような、うん、緩みを持たずに、うん、ある程度しっかり握っていただいた上で、その上で、ああそうか、それで緩いからっつってそこでこうパッと手が空いちゃうとダメなんだ、ね、だからこうやって手をこうやって、ね、あ、それじゃないの、これじゃない、あ、それじゃないんだ、これは絶対 NG、 何にも役に立たない、何にも役に立たない、むしろマイナスに働く方法、はいはいはい、ですからある程度しっかり持っていただいた状態で指にこういった隙間が出ないように、できないように、ある程度のプレッシャーで強く握っていただいて、うん、上でクラブに押さえて振られてあげる、うん、だからその力まないようにね、軽くねってなった時に多くの方はこうやって指を離したがるんです。あ、だから指を離さないで、あ、ちゃんと隙間はしっかり埋めた状態で、うん、クラブの重さにつられて、うん、こういう下半身先行の素振りを繰り返していただくと、うん、これによってテイクバックやダウンスイングでの力みも取れて、はい、いいスイングのフィールドも、それをじゃあこう繰り返してればいい。そうです、そうです、実際これで球も打てますしね。うん、何回かやってパーンと、そうするとウォーミングアップの効果も非常に高いですし、じゃあラウンド前とかも非常にいいと思いますね、うん、だからラウンド前にやはりこう車乗ってね、あ、そう、で体固まっちゃってね、体固まってる状態 で、はいはいはい、でやはり例えば体調悪くて薬飲んだりしてたら、うん、クラブが軽く感じたりとか、うん、そういったこともあったりすると思うんです、うん、だからそういったところで常にいつものフィーリングを取り戻してやる、うん、方法としてやっぱり一つこの素振りを持っておくと有効かな。ちょっとやらしい。どうぞ。まあだから、うん、こうとにかくそういうこうなっちゃダメっていう、ね、はい、指を余らせないように、しっかり持った状態で、ね、上でクラブの重さに振られるような感覚で、こういう感じ。そうですよね。おお、うん、でもなんか硬いなきっとしよう、うん、後で見たら映像で確認してください。私体の使い方の順番とかそういったところに、あ、そうか、ええ、ね、例えばそこでクラブに少しこう、うん、なんていうんですか、持っていかれるような動作が入っているとすると、うん、少し軌道が良くないのかな、持っていかれるんじゃない、はい、まあこんな感じなんですけど、うん、
そうそう、こう隊員は動くような感じで、そんな感じですよ、右左右左右左でいいよね、はい、だから下半身から先行させるって意識があると常にその順番で動きますから。ああなるほど、うん、こういう形で分かる分かる、でも硬いわ、うん、きっと重さを感じられるその順番で振ると、うんうん、で今農さんの場合ちょっとこういう風に若干こういうスイングにそういう、そうなんですよ、だからそういう波打ちも分かります、ね、この波を打ってる動きで打ってるっていうか修正しようとするから、そうなんですね、はあ、こうなっちゃダメなんだ、こうなっちゃダメ、なるべくこの緩みがそういうのも分かると、分かるという意味でも、はあ、ぜひチェックも含めた、ね、ウォーミングアップも含めた要素として、さっきの中井さんの映像と、うん、例えばこれ見てる人だったら自分の映像を撮ってもらって、うん、比べると多分だいぶ違うんだよね、うん、脱力感が、そうですね、そうすると体の特殊な自分が気づいてない動きも確認できるので、うんうん、そういった意味でも非常に効果の高い練習をするようと思いますので、普段もできるし、はい、ラウンド前にも最適と、いろいろ脱力素振り、そうですね、はい、肝心なところはしっかり力を入れて、はい、なるほど、はい、はい、ありがとうございました。